さて始まりました。どうもセナです。今回やっていきますゲームはゼルダの伝説トライフォース三重士。このトライフォース三重士は神トラ2をかなりベースにしていまして、3人のリンクさんが集まって協力してダンジョンを攻略していくっていうのがかなり売りになっているらしいんですけれども、この3人のリンクさんということはですね、この3人のリンクさん一人一人を扱います、このプレイヤーが寄り添って、3人寄り添って攻略していくっていう感じのが一番楽しい展開なんでしょうけれども、僕の周りにはそのゼルダを知っている通称ゼル友がですね、あまりというかかなりいなくてですね、さらに言うとこのゼルダの実況を撮っているのが深夜なので、まあ元よりそのつもりはなかったんですけれども、さ3人ではやらず1人で今回頑張っていこうと思います。この物語の始まりをうんたらかんたら、あるところにおしゃれを愛する王国がありました。国民たちはいつもおしゃれ話に夢中です。とりわけその話の中心になるのが王国一美しくおしゃれなフリル姫でした。しかしそんなフリル姫をよく思わない者がたった一人いました。魔境に住む魔女です。ある日フリル姫に贈り物が届きました。送り主が書かれていない怪しい箱でしたが、あまりにもおしゃれな箱に魅了され、フリル姫はつい蓋を開けてしまったのです。フリル姫は怪しい煙に包まれ、見るも恥ずかしい姿となってしまいました。あんたにはそれがお似合いだよ、どこからか声がしました。その送り主はあの魔女だったのです。魔女の呪いがかけられた服は魔女にしか脱がすことができません。フリル姫はショックのあまり部屋に閉じこもってしまい、国全体が悲しみに包まれました。魔女の住む魔境は魔の住むところ。危険な魔境に行けるのは選ばれし勇者のみ。魔女を倒しお姫様を救ってくれる勇者を求め、王様は近隣の国々にお触れを出しました。そこに一人の若者がやってきました。これにて開幕トライフォース三重士ゲームスタート。おっと、これはまさか、え、これは またまさか。この物語の始まりをお聞かせしましょう。どれどれ、これはさっき朗読した物語じゃないの。あらあるところにおしゃれを愛する王国がありました。求むトーテム勇者。耳がとんがり、もみあげが太く、九一分けのトーテム勇者の証を持つ者たちよ。憎き魔女を倒し、フリル姫の呪いを解いてくれた者には唯一無二の褒美を与えよう。ドレース王国、カールキングより、カールキング王より。太いもみあげ。君、フリル姫を助けに、フリル姫を助けに来てくれた勇者様だよね。はい。その耳のとんがり方、結構おしゃれだね、それ。僕はマダム・テイラーっていうこの町の服屋さんで働いてるんだけど、うちのマダムが作る服には特別な力が宿るって評判なんだ。フリル姫を、フリル姫も悲劇にしてくれたんだけど、あんなことになっちゃってさ。勇者様たけがやればやめて覚えて、失礼。勇者様たちだけが頼りなんだ。でも、その服はちょっとあれだね。いいでしょ？あれ？そうですね。普通だったら僕はここで小一時間悩むような選択肢なんですけれども、あれと言っておきましょう。あれ？いや、ごめん。なんていうか、この国ではあまり見ない服だなと思って。そうだ、せっかくだし、うちのお店においでよ。街の中央広場にドーンと立つ、ひときわおしゃれな紫の建物なんだ。じゃあ僕はそろそろ行かないとマダムにまた怒られちゃうよ。
フリル姫のことよろしくね。さてと、お、ハートが、初期ハートが結構ありますね。 8個十分すぎるんじゃない？というわけで町の中央にドーンと構えている紫の盾、これだ、間違いなくこれだ。入ってみますか。ポッポッピーポッポッポッと、うわっ、なんだよあんたは。ここは世界のシャレ人が、シャレ人が集まる場所、マダムテイラーなんだわさ。あ、マダム、この方ですよ。さっき僕がお話しした勇者様は。ん？この芋臭いのが勇者だって？痛いとこつく。まあ服はあれですけど、でもマダムよく見てくださいよ。どうせ太いもみあげのこと言うんじゃないの？太いもみあげなの俺。このおしゃれな耳のとんがり方、そこ押すな。さっき姫を助けてくれると、金と姫を助けてくれると思うんですよね。耳におしゃれもクソもないだわさ。どうせそいつも偽物だわさ。実は今までにも君みたいな勇者様がたくさんやってきたんだけど、まだ誰も魔女を倒せてないんだ。フリル姫が呪われて、王室から発注もなくなったし、おしゃれすると呪われるってデマまで出してて、マダムは機嫌が悪いんだ。おまんま食い上げ。おかげで全く服が売れないだわさ。今もフッティング、フィッティングにお一人お客様がいるだけ。でも腕は間違いないから安心して。材料とお金さえあれば、とびっきりの服を仕立ててくれるからさ。とにかく、姫様の呪いを何とかしないといけないんだわさ。魔女を倒してくれる本物の勇者ならば、私も協力は惜しまないんだわさ。この国の事情、分かってもらえたかな？なるほど。じゃあまずは、オールバック教のところに行かないとね。噂のオールバック教。オールバック教は、魔女討伐隊の司令官なんだ。いつもお城で入隊の面接やってるよ。審査は厳しいみたいだけどね。あ、もうこんな時間だ。僕お城で服や材料のことを勇者様に伝える仕事もしているんだ。いわばマダムテイラーの出張所みたいなもんかな。じゃあまた後でね。忙しい人だ。さてとマダムテイラー、ちょっと僕の服を仕立ててくれませんか。かなり芋臭いのはちょっとコンプレックスに思ってまして、私はまだあんたが本物の勇者だと信じちゃいないよ。この太いもみあげに免じて、まずはオールバック教に、ああそうか、噂に聞くオールバック教のところに行かないといけないのか。あの男、司令官だけあって目は確かだからね。偽物だったらすぐに追い返されるだわさ。なるほど、オールバック教か。オールバック教、うわ、この先なんかすごく噛みそうな名前。オールバック、バック教、オールバック、オールバック教。大丈夫？今大丈夫？あ、もうすぐお城なの？待つであります。なんでありますか。勇者候補殿でありますね。よくご存知で。ふむ、問題ないであります。中に入り、オールバック教の指示に従うであります。ちょー、ああ、なんでそいつは入れるっちょ。どういう語尾。君は気にせず入ってよしであります。どうしたの君。ちょって語尾は聞いたことないけど。ちょー、ああ、またちょって言ってる。この人もうちょちょ言って、なんで中に入れてくれないんだよ。オイラも討伐隊に入りたいっちょ。語尾がいけないと思うな俺。オイラのどこがいけないんだよ。友達の証だってたくさん持ってるんだっちょ。語尾がちょっとな。人気者のオイラが入れないなんておかしいっちょ。いやちょっと語尾がな。お、これはまさか、いきなりオールバック教か。うむ、その姿、青年よ、ちょっとこっちに来るのだ。耳のとんがりで、太いんでしょ、どうせ太いんでしょ。あ、そこは見られなかった？も、ああ、もみあげ。太いんでしょ僕も。すごく太いんでしょ。ああ、よし。からの、9一分け。よーし、来た。失礼。私は魔女討伐隊の司令官であるオールバック教だ。ここに来てくれたということは、この国のことはもう知ってるな。かなりちょっとこう耳に入れてきたんですけれども、大変なことになってる様子で。ああ、しまった。何かあったの。また聞いちゃったよこれ。しかし今まで数多くの勇者を見てきたが、お前ほど理想的な特徴を持つ者はいなかった。我々は喜んでお前を迎えるぞ。
して青年よ、名をなんという。あ、ここで来た。うわぁ、なにこれ、8文字ぴったしなんだけど。ゼルダのセナさん、そうですね、ここやっぱセナで行きましょうか。ここはセナで行きましょうか。はい、こんな感じでいかがでしょうか。はい、決定。セナ、セナか、勇者に恥じぬ洒落た名前だ。ありがとう。まずはメンバーの証としてお前に兵士の服を支給する。この材料をマダムのところに持っていき、服を作ってくれるのだ。ん？服を作ってくるのだ。あれ？まだここで着せてもらうわけにはいかないのか。ドレースの生糸を手に入れた。うむ、見事なゲットだ。お前のことはマダムに連絡しておく。失礼のないようにな。さて、徒歩15秒の位置にマダム・テイラーのお店はあります。すごく便利なところにあるね。それで結果はどうなったんだい？かぐわぐしかしか伊藤洋華堂、佐藤ここのかと。あんたみたいなあれなのがあれ、あれ、あれなのが勇者とはね。でも、あの男が認めたってなら間違いはないだわさ。何そのオールバック教の謎の変われ方。服を作りたいならオーダーを選ぶだわさ。オーダー、カタログ用はない、オーダー。あんたの場合、まずは兵士の服だね。下から勇者を選ぶだわさ。なんでそう読めた？下から選ぶだわさ。さてと、兵士の、おっと、なに ?8 ビットボーイって何これ？すごい貸してるんだけど。え、大爆弾の服。ラッキーパジャマ。パジャマなのこれ。で、ハートフルドレス。コキリ族の衣装。お揃いルック。うわぁ、めっちゃ洒落てるのたくさん。で、ここで兵士の服。あ、これがいいね、やっぱり。これしっくりくるね、この緑。これでいいんだね。はい。ちょっと待ってな、とっておきのを作ってやるだわさ。ありがとう。すごい音してる。歌も歌ってなかった？マダム、とんでもない音がしたのと途中で歌歌ってませんでした、あなた。エクセレントマダム、完璧な仕上がりだわさ。そう？何ぼーっとしてんだい。さっさとフィッティングで着替えてくるだわさ。うわっ、平時の服、わあ、似合いますね。あら、なんか、すごい、なんか、艶めかしい新キャラが出てきたんですけれども。あらん、かわいい坊や。坊やもお着替え？私もさっきまで使ってたんだけど、ここのフィッティングルームいいわよね。ちゃんと着替えられたようだね。まあまあ似合ってるじゃないか。さすが、あたし。これからも着替えるときは、そのフィッティングルームを使うだわさ。つやめかしい。口は悪いけど、マダム坊やのことお気に入りみたいだね。そういえば坊や知ってる？お洋服を買うとミーバースのハンコとして使えるようになるらしいわよ。そうなの？そうなの？あなたの名前は何て言うの？そして。あらん、かわいい坊や。ちょ、呪いのことを教えて。要はね、着替えたい。あ、この人に言えばいいのか。着替えるときは。あ、なるほどね。フィッティングルームに、そのまま、ああ、出れちゃった。あ、一応ここも入る。入るボタンあるじゃないか。なるほどね。とりあえず、兵士の服に着替えました。で、マダム・テイラー。服を作るならオーダー。はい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 。で、カタログオーダー。カタログには多分、これから作っていけるような服が記載されているのかな？あ、8ビット。で、コキリ族の衣装だったりとか。なるほどね。まだ作れないっぽいですけれども。さて、おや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 
一糸乱れぬ九一分け、そして男性のシンボルともいえる立派なもみあげ、ありがとう。まるでトーデム勇者様のようですな。しかしあなた、先ほどからずっと拝見しておりましたが、まだ一度もトーデム勇者像に手を合わせておられませんのに、にゃにゃにゃ。トーデム勇者様はドレース王国の守り神。良きことも悪しきこともすべて受け止め記憶してくれましょうぞ、くれましょうぞ。あ、これまさか、セーブ？さあ今こそ、像の近くで栄を押し祈るのです。そして流れに身を任せるのですぞ。これか？これか？これか？調べる？あー、セーブだ！すごくほっとした。はい。セーブが終了しました。あ、ピカンと光った。いやー、これ以上ないくらいご立派なお祈りでしたぞ。神虎2の時はセーブするところの目印は鳥さんマークだったんですけれども、今回はこの勇者さんが3人並んだというかこの3人重なったこの像が
目印らしいです。ここでセーブしましょう。というわけで流れでセーブしたので今回はここら辺にしておきましょうか。まだ基本的にこの何もやってないというか服を仕立ててもらっただけなんですけれども、まあお時間のほどがかなりいいお時間だということで今回はここら辺にしておきたいと思います。さてトライフォース三重士これからどうなりますことやら、ワクワクが止まりません。素敵すぎるぞ任天堂。というわけで失礼します。ありがとうございました。次回、勇者たちの道。プチュン。